アランダ・デ・ドゥエロは、スペイン、カスティーリア・イレオン州ブルゴス県のムニシピオ。アランダ・デ・ドゥエロの発祥は、レコンキスタ完了後のキリスト教徒再植民が、行われた10世紀に遡る。山頂4世時代の13世紀に、アランダ・デ・ドゥエロは独自性を帯びるようになった。ペドロ1世とエンリケ2世時代、王家側についたために特権を授けられた。15世紀から16世紀。 アランダデ・ドゥエロは繁栄の時代を迎え、当時の税を尽くした建物が数多く建てられた。18世紀に始まったボルボン家時代、アランダデ・ドゥエロは礼遇され、農業に頼る自治体になった。鉄道が敷かれた19世紀以後、アランダデ・ドゥエロは国内での高い水準と名声を獲得した。スペイン南北をつなぐマドリードイルン間の A-1 高速道。 マドリード・ブルゴス間の鉄道路に位置する。ルー・リベラデル・ドゥエロの名で知られる、原産地故障ワインが生産される。グラクソス・スミスクライン、ミシュランの工場がある。1843年に人口4122人であったアランダデ・ドゥエロは、現在約3万1000人の人口を持つ。過去20年間の人口増加割合は鈍く、1987年から2007年までの、 間に、約3000人増加しただけである。自治体市長は、国民党、ラケル・ゴンサーレス・ベニートで、自治体表議員は、PP、8、ソ、7、ピークル、2、IU、2、アペット、1、CCD、1。アランダデ・ドゥエロは、アランダデ・ドゥエロ司法管轄区に属し、同管轄区の中心自治体である。ありがとうございます。